ラジオ体操第一です。背伸びの運動です。はい。腕と足の運動です。立って行っている方は足の曲げ伸ばしを元気よく。腕を回します。体の前で大きく回しましょう。胸の運動です。息を吸って吐いて、呼吸に合わせて腕を上に引き上げましょう。横曲げの運動です。椅子の方はゆっくりと前かがみにならないように体の横を気持ちよく伸ばしましょう。前後に曲げる運動です。上体の力を抜いて前にゆっくりと反らせましょう。ねじります。ウエストを中心に体をねじりましょう。腕と足の運動です。ここは全身に力を入れて、斜め下に正面で腕を反らせます。息を吸って吐いて、体を大きく回します。腰周辺をほぐす運動です。腕を伸ばしてぐるっと。両足跳びです。椅子の方は肩をゆすりましょう。腕と足の運動です。ゆったりと行って弾んだ呼吸を整えていきましょう。深呼吸です。